いたい聞かせてもらったぞ。さっきお花を持って追いかけられたんです。めっちゃ大変だな。助けて。何か出てきた。まだそこにいるの。どこだ悪いやつ。そこ悪いやつどこだ。その前に見せて。見えてる未来も前も見えてるよ。全員悪いやつだ。変態のミッキーマウス見つけたぞ。ついに退治の時だ。そしたら必殺技で倒しますか。うん。早いな。お茶しようか。なんて卑猥なもの持ってるんだ。対するしかない。それでは夢見るまるまるポーズで倒しますか。じゃあ、いきますよ。はい。シャッターチャンスですよ、お客さん。シャッターチャンス。あ、どうだっけ。私が。せーの。バーン。暗い境少年、せーの。まるみる山。取れたくない。やられたようだな。衝撃でこいのぼり落ちましたけど。やられた。私たちは勝利した。うん。いやまあ、坂井少年出てくれたらこれぐらいです。大変だよ、坂井少年。それじゃあ勝利の歌でも歌いますか。そうですね。チェホンマンの勝利の前ならぬ、はい、勝利の歌歌いますか。はい。3人でね、中国デビューを今考えてるんですけども、中国の方でデビューできたらな。と思って一曲作りました。聴いてください。万里の長城。あ、俺万里の長城のシール渡したんですよ。渡したんですよ。ここは渡してるわ。渡してるわ。ああ。ちょっとお待ちくださいね。まあ、中国の時差がある、うん、物販にちなみにあるらしいですね。マジっすか。この曲が記念にね。記念にぜひ買っててください。今ならですね、なんとね、僕とキックンのサインも入るので。マイルさんはつかない。マイルさんはつくでしょ。つかないですか。つかない。需要ない二人のサインいらないでしょ。しかも、眉見る山がやってる日しか売ってないらしいです。そうなんですよ。ね、まだ2回目ですよ。ね、マイルさんのサイン入んないっていうね、物販の下手さがやばいですね。じゃあ名古屋の皆さん行きますか。はい、眉村千秋と聞くとで、はい、中国予選で、眉村
く期待しました。ああ、ですね。まだ戦いはまだまだ続きそうだ。次回に続く。